今回の動画では、機械式時計の魅力と腕時計の歴史について紹介しながら、その実用性を向上させ、歴史の中で大きな意味を持つロレックスというブランドとその発明について、名作オイスターパーペチュアルとともに紹介していきます。まずは機械式時計の魅力について紹介していきますが、腕時計はムーブメントの違いで機械式かクォーツ式の2種類に分かれます。それぞれの違いは、針を動かす動力源がゼンマイなのか電池なのかになり、具体的にその差で何が変わってくるのかと言いますと、精度と馬力です。クォーツ式は電池の力で針を動かすため、精度は非常に高いのですが、馬力はなく、そのため秒針の太さを筆頭に盤面のデザインに制限がかかります。一方、ゼンマイの力で針を動かす機械式は、クォーツ式と比べると精度が少し落ちてしまうのですが、馬力が強いので太い針でも問題なく動かすことができます。そして動力の違いで個人的に一番差を感じるのが、この盤面の動き方になります。まず簡単にクォーツ式時計の仕組みについて紹介すると、その名の通りムーブメントにクォーツ、水晶を採用しており、水晶に電圧を加えると規則的に振動するという現象を利用して時計のペースを作っています。そしてその水晶が1秒で発生させる 32,768Hz という高振動を IC 回路で1秒ごとの電気信号に変換することで時計の針を動かします。そのため盤面の動き方としては、1秒に1回チクタクと進んでいくステップ運針になります。一方で機械式時計はというと、ゼンマイに溜まった力を徐々に解放していくため、1秒間に8回前後動くと言われていて、これをスイープ運針と言います。この運針の違いでフレームレートが8倍近く変わってきまして、盤面の作画が圧倒的に異なります。好みはあるかもしれませんが、個人的には圧倒的にこちらのスイープ運針が好みでして、初めてこの動きを見ると思わず引き込まれてしまうという方もいらっしゃるかと思います。またクォーツ式は電子回路を使用する構造上、どうしても寿命があるというのもポイントです。もちろん使う人によりますし、逆に機械式時計が永遠に使えるのかと問われると答えに困りますが、一般的に機械式時計の方が長く使えるのは間違いありません。続いてはロレックスと腕時計の歴史について紹介しながら、このオイスターパーペチュアルというモデルについて見ていきます。ロレックスの歴史は遡ること1905年、ロンドンに生まれた時計専門商社。先見の明を持った創立者ハンス・ウィルス・ドルフは、手首に着用する時計の構想を描いていました。実は腕時計の起源は男性用ではなく女性用。19世紀初頭、ナポレオンの妃ジョセフィーヌが宝石師ニトに時計のついたブレスレットを注文したのが始まりだそうな。そこから懐中時計に豪華なブレスレットをつけ、上流階級の女性たちが手首に巻いていたのが、いわゆる腕時計の起源ではあるそうなのですが、その後19世紀の後半以降になると、武器や電話、通信技術の発達もあり、戦争のやり方が自国に合わせて様々な作戦を実行する近代戦へと変わっていき、戦場では時計がより重要な役割を果たすようになります。しかし懐中時計ではいざという時にすぐに取り出すことができず、戦争の中で合理的に腕時計というものが開発・発展していきます。1880年頃にはドイツ皇帝ヴィルヘルム一世がドイツ海軍将校用にジラール・ペルゴー社に2000個の腕時計を製作させ、これが懐中時計を腕に巻く専用のカーベルトがついた初めての量産型腕時計だと言われています。しかしこれらはあくまで懐中時計を金具で腕に巻きつけるようなものばかりで、今日の腕時計と言えるようなものはなく、その裏で
別の物語が動き始めていました。時は20世紀初頭、ベルエポックに沸くパリの社交界にて、カルティエの三代目、ルイ・カルティエと、シャレ者の王子としても有名だった飛行冒険家のアルベルト・サントス・ドゥモンが出会い、意気投合。飛行機の操縦中に懐中時計で時間を確認するのが困難だというサントスの悩みを聞いたカルティエが、おしゃれな彼を満足させるものとデザインした機能的でエレガントなアイテムこそが、今でもカルティエを代表する名品、サントスであり、これが世界初の腕時計だと言われています。こうして世界初の腕時計という称号はカルティエが手にしたわけですが、その発明の翌年に創業したロレックスがどうやって世界で最も知られる時計ブランドとなっていくのか、そこには精度の追求と3つの大発明がありました。腕時計というアイテムは生まれたものの、まだその性能としては高くなかった当時、ロレックスはムーブメントの品質向上を目指し、1910年、腕時計として初めてクロノメーターの公式証明書を獲得。さらに4年後には永久証明書が与えられます。この証明書は通常、公開用の大きなクロノメーターのみに与えられるものでしたが、それを手首に収まるほどの小さいムーブメントでクリアし、以来、ロレックスの腕時計は精度の代名詞となりました。そしてさらに、3つの大発明が続いていくのです。それが、オイスターケース、パーペチュアル、デイトジャストです。まずは、オイスターケースから紹介していきます。当時まだ、腕時計よりも懐中時計がメインだった時代。名前の通り、基本的なポジションが懐であった懐中時計から腕時計に変わっていく中で、外気に常にさらされる腕時計は利便性と同時に水や砂ぼこりといった故障のリスクとの距離も近くなっていました。そこで1926年に生まれたのがオイスターケースです。堅牢な火器から名前を取ったそのケースは、ねじ込み式のリューズと裏蓋によって完全防水を実現したケースとなり、ムーブメントの完璧な保護を可能にしました。とはいえ、その主張を証明することは容易ではなかったところに、このオイスターケースが光り輝くあるエピソードが生まれます。それが1927年10月7日、メルセデス・グライツによるドーバー海峡横断芸です。彼女は腕時計をつけたまま、実に34キロ近い距離を15時間15分かけて泳ぎ切ります。そして泳ぎ切った彼女の腕には、堂々と正確な時を刻み続けるロレックス、オイスターがあり、こうして完全な防水時計として証明されました。しかし、この完全防水には一つの欠点がありました。ゼンマイを巻き上げた後にリューズのねじ込みを忘れてしまうと完全防水が実現しないという点です。こんなヒューマンエラーさえもケアするどころか、より実用性を高めるヒントとするのがロレックス。第2の発明、パーペチュアルが生まれます。その名の通り、ゼンマイを手で巻き上げずとも永久に動き続ける自動巻きメカニズムを持ったムーブメントのことを指します。芸術作品ともいえる独創的な機構で、腕時計着用時の手首の動きを捉え、自動でゼンマイを巻いてくれるという仕組みになっています。1931年に生まれたこの世界初の自動巻きメカニズムは、現在のあらゆる自動巻き腕時計の原点となりました。最後、3つ目の発明は1945年、デートジャストです。今ではよく目にする腕時計の日付窓ですが、あれも元をたどればロレックスのモデルに初めて採用されたディテールになります。実はデートジャストが生まれるまでも、文字盤の外側に細かく刻まれた1から31を針で刺すポインターデートという日付機能自体は存在したのですが、徐々に表示が変わっていき、視認性が低いものでした。その問題点に対し、左手首につけた時に
確認しやすい3時位置に日付窓を設置し、さらに一日中力を蓄え続け、0時になると同時に解放されるようにバネを用いることで、カメラのシャッターのように瞬間的に日付が切り替わるデートジャスト機構を生み出しました。こうしてロレックスというのは現在の腕時計のベースとなる三大発明を成し遂げたブランドであり、調べれば調べるほどその人気や知名度を裏付ける必要十分な圧倒的な実績が現れてくるのも魅力の一つです。改めてこちらのオイスターパーペチュアルというモデルは、上記の三大発明からデートジャストを除いた最も普遍的かつ原点と言えるモデルですが、このバランスが最高に気に入っています。ほとんどの人からは大していい時計をつけていると認知されにくいステルス性がありながら、身につける自分は歴史におけるこの時計の立ち位置や存在価値を誇ることができる、この二面性がとても心地いいです。スタンダードモデルなのでカジュアルにも違和感なく合わせることができ、とても使いやすいです。そして特に売る気もありませんが、世界の金融緩和に合わせて手堅く価値が上がり続ける資産性の高さも購入にあたっての言い訳にしやすいのではないかと思います。そして何より、ふとした時にこの盤面で時間を確認できるのがとても気持ちいいです。もし興味を持たれたという方がいらっしゃったら、ぜひまた調べていただければと思います。ご視聴くださり誠にありがとうございました。